ただいまですね、ガチの1月26日金曜日の深夜2時に撮ってるわけなんですけれども、いやすごいね、 YouTube の登録チャンネル欄もうみんなモンハンワールドやってんの。でもね、その中でもがっつりと飛び出す動物の森の動画を投稿していく。ミネットさん、モンハンワールドやらないんですかっていうコメントをいただきました。ありがとうございます。でもモンハンワールドはするつもりはないです。というわけで今回の動画はですね、まあ、せっかくねモンハンがあれなので、ちょっとね今回はモンハンの部屋を作っていこうかなと思います。遊びにおいで。よし、じゃ あ早速やっていきましょうか。下のねスプラトゥーン部屋をモンハンの部屋にしようかなと思います。ちょっとね他の部屋はかなり埋まってしまっているので、まあ、ここの部屋が一番いいのじゃないかなと思っています。いやー、なんか深夜にね飛び出せ動物の森をするっていうのがね、なかなかに通なものですな。いつもとね BGM を違ってゆったりとした雰囲気が流れてるわけなんですけれども、早速キャンプ場に向かっていきましょうか。さあ、というわけでやってきたわけなんですけれども、家具をオーダーしていきましょうか。全部まず1個ずつ頼んでいきましょう。アイルの服、お供ボード、これ必須だね。このねお供ボードがあるかないかでモンハンのね雰囲気がガッと変わるんで、もう正直この中のこの飛竜の卵とかハンターのボックスとか蜂の巣とかさ、こういうのはいっぱいあるけれども、一番重要なのは間違いなくお供ボードだと思いますね。じゃあ早速やっていきましょうか。まあまずはね壁紙さえ変えてしまえば、まあなんとか、まあそれなりになるんじゃないかなと思うわけなんですけれども、まあ壁紙変えただけでだいぶモンハン感出るよね。これすごいわ。お供ボード断然こう、あ、これ忘れてたわ。これを先に片付けないと雰囲気台無しだね。だな、まず最初は3つだけしか手に入れてなかったので、よしガンガンやっていこうか。そうだな、まずはナビルーの置物いっとくか。で卵もね結構増やしていきたいよね。卵はあのリメイクできるから、あーお麺とかいらんな、肉焼き器。まあ、とりあえず全部集めようか。全種類集めたらさすがに、うわ、めっちゃ、もう、はよ、どけや、みたいな感じで追い出されそうなので、次の日にします。しゃあ、やっていこうか。だな、猫地蔵置いて、でかいな、猫地蔵。でも、こういうさ、ちょっとね、種類が少ないから、枠がね、こういうの取ってくれると、だいぶありがたいんだけど、で、ナビルーの置物置いて、でも置物率が高いから、あんまりね、そんなにうまい感じの、あれはできないかもしれないんだけど、正直、難しいわ。難しいな、これ。思った以上に難しいぞ。一つ一つのアイテムが尖ってるから、真ん中に置くものが何もないっていう感じ。なんか全部端っこに置く系のアイテムばっかりだから、真ん中どうしよっかな。本当に何も置けないですね、これ。ボックスこっちにしとこうか。卵。やば。なんか全部向こう側行っちゃった。どうしよう、これ。さあ、やっていくぞー。いや、でもなー、せっかくマネキンもあるし、飛竜の卵いいですな。飛竜の卵いっときましょい。フーギーもいっとこう。とりあえずアイテムが欲しいね、まずは。レウスの体験もいっとこう。オッケー、もうそろそろ全種類揃うんじゃないか。アイルの服とか買っといたらマネキンにつけれそう。つけれんのかな、多分着せれると思うんだよね。じゃあ続きやっていくぞ。置いて置いて置くわけなんだけどな、なんかな、いやアイテムが尖りすぎてるな。真ん中に置くもんがねえぞ。体験真ん中に置いてもあれだもんね、なんかすごい不自然感あるもんね。いやーどうしようかな、プーギー置いても仕方ねえけどな。なんかプーギーでも真ん中あたりに置いとくと若干ペット感が出ていいんじゃないかなと思うので、こっち向きにしてここら辺置いとくか。そうだな、こっちら辺置いとくか。とりあえずレウスの体験があるからにはやっぱハンターさんも欲しいよね。で、ボックスがな、使い道がなかなかに難しいんだよな、これな。もうなんかもう全部端っこに行っちゃったな。真ん中に置くものがねえぞ、マジで。
よーし、そろそろ全部行くんじゃないですか。どこまで頼んだっけ。もうね、忘れちゃうんだよな。ハンターさん、俺さ、このハンターさんってさ、最初家具じゃなくて服装だと思ってたんよ。だからこのハンターの服装できるんかなって思ったらさ、まさかの家具だったからもうびっくりしちゃったっていうのがあったわけなんですけれど、ハンターの荷車も頼んで、とりあえず服いっとく。まあ、とりあえず服、オッケー。真ん中何置く？悩むね、これは。これ着替えさせられんの？マネキン。あー、できるっぽい。服を着させたいんですけれども、これか。あー、できた。アイルの服いったれ。おー、かわいい。え、めっちゃかわいいんですけど。こんな風にできるんだ。マネキンを着せ替えるって何？これに着替える。あー、これに着替えられるってことか。着せ替えるで、あー、着せ替えれるってことね。で、これを着替えるにしたら、靴はそのまま。あ、すげー。あ、こんな感じにできるんだ。へー、初めて知ったわ。おー。よし、じゃあ、行きましょうか。さあ、行きましょい。ハンターさんがこっちに行くとして、なんか中途半端だな。なんかとりあえず物置きました感すごいよね。あ、真ん中に置く物がないんだわ。それでもな、猫地蔵置いとくか。邪魔だな。いや、すごい邪魔感すごいけど、いやでも猫地蔵以外にね、置く物がなくてだな。でも真ん中置いたら邪魔だもんね。あ、なんかこっちの方がしっくりくるな。肉焼き器、肉焼き器置いとくか。いや、こっちの方がしっくりゆっくり来ますね。なんかプーギーの近くに置いといたらそれっぽくない？いや、いいね。こんな感じで行きましょい。いや、でもね、蜂蜜の石も微妙なんだけど、こういうのね、凝り始めたら一生終わらんからな。マネキンがね、思った以上に可愛くってびっくりしたんだけど、マネキン可愛いね。マネキンいいな、これ。これ普通にカフェとかでさ、使えるじゃん。これ普通にマネキンカフェのところに置こうかな。これかわいいわ。はい、というわけでですね、今回の動画はモンハンワールドのね、発売日ということで、モンハンの部屋を作ってみたわけなんですけれども、モンハンワールドもね、楽しみながら飛び盛り動画見ていただければなと思います。今回はこの辺で終わっときましょう。じゃあな。